いっちゃいますか。これですよね。いやー、しょっぱいものね。甘いものはもう十分堪能させていただいたので、しょっぱみあふれる。おおおおおお、ま、いっちゃうか、これ。ょっと、63から、63。何これ。後半の番号のやつがいかに嫌がらせしてるか、これで、なんとなくわかるな。出たよ。出た。なるほど、なるほど。はい。こういうやり方ね。はい。63、これ。63、これ。63、これ。63、この、なんか、謎のブリキのマドレーヌの型。ブリキ型のマドレーヌの型。これはやってくれてるな。これはやってくれてる、マジで。こういうのなんだ。このペラペラシリーズ。このペラペラシリーズもこういうの、もう嫌がらせに特化することにしたんや。もうなんか、食べにくいものとか 食べにくいものとか、美味しくないものとかじゃなくて、もう嫌がらせに 嫌がらせに特化したんや、ほんまに。やってくれたな、マジで。期待が持てるから、4番から。わお。It's me, マリオ。わお。マリオのチョコエッグ。甘い。甘いな。頭痛くっちゃこんなに甘いもん食ったら。おい。だからまずはありがとうやろ、ボケ。ありがとうございますって言ったやろ。何出ると思う、みんな。シークレットもあるんや。よし、一発目でシークレット引くぞ。持ってる配信者としては、これ。シークレットを引いて、持ってる配信者としてシークレットを引いて、おーっていう感じ、演出したいですね。俺、これチョコエッグって初めて食べるんやけどさ、これどういう食べ物なの？これこのままいっちゃっていいの？ごといっちゃっていいの？これ。甘い。中身は組み立てられるわ。これシークレットじゃないでしょ。ちょっともうほんま無理。ほんまに無理で。もうチョコエッグのチョコを食うのはもう本当に無理で。チョコエッグのチョコを食うのはもう本当に無理なわけで。本当に甘くて。鼻血が出そうで甘くて、もう本当に血糖値がもう本当限界を超えてて。じゃあもう一個だけな。じゃあもう一個だけな。もう一個いただいちゃいます。じゃーん。はい、ビルダーマリオです。ビルダーマリオです。じゃあじゃあじゃあね。
この辺で。さてさて、まず2番を開け、まずこの天地無用の2番を開けてから、か中身を見てから、柿の種をね、ちょっとね、謎 A、 あれですね、なんかあの2021年気持ち一新再発売北海道お土産詰め合わせ謎謎あったな、これなんか、じゃあ何入ってるかもね。はい、おやつ卵ケーキ。え、嘘、こんな商品あんの？初めて見た北海道民だけど。え、中尾明のネジネジ、中尾明のネジネジ、大津久塩味、北海道といったらこれだね。初めて見ました。北海道民ですけど、僕北海道に結構長いこと住んでましたけど、初めて聞きました。えりすぐりなん。これまさか売れ残り商品を詰め合わ、うね残り商品を詰め合わせたわけじゃないよな。まさか、まさかな。北海道のお菓子工場直行、お菓子工場直行便。訳あり洋菓子。壊れ。あー、メロンラング土砂だ。これ在庫処分じゃないよな。え、これって、え、これ、え、在庫処分、え、これ在庫処分一層セールじゃないよな。え、まさかな。ロイズか。北海道ミルクチョコレート。まあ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 、ロイズかなこれ。ロイズじゃ、ロイズってこんなの見たことないけどな。うわ、マジか。札幌スープカレー、札幌スープカレー。米入ってる、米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 。中尾明のネジネジやん。中尾明のネジネジ、北海道チーズ味入ってから、ネジネジが2つ。ネジネジがダブルで。お、在庫処分一層セールか、これ。あっ、これはみんな知ってるんじゃない？ジャガポックル。これはもう定番中の定番で、もちろん美味しいですし、有名ですよね。ジャガポックルっていう。これはもう最高の、美味しい、本当にこれも美味しい、おすすめのやつ、有名なやつですね。有名どころですね。入ってるやん。これマジで何？あ、チーズクッキー。これも初めて見ましたね。北海道、めんこいヒグマ降臨、チーズクッキー。あんまり、北海道純生バタークッキー。知らないメーカーのやつめっちゃ多ない？知らないメーカーのめちゃくちゃ多い。あ、これも有名ですね。これもまあ見たことあるでしょ。北海道バタークッキー、これも当然ね。当然これも皆さん食ったことあるでしょ。美味しいですよ、北海道バタークッキー。はあ、はあ、うわあ、札幌ラーメン信玄国分味噌味。これ来た、ついに来た。ちょ、これだろ、来たやろこれ、マジで。こんな、店長ありがとう。ラーメン来た。店長マジか。これギブアップ券を1個犠牲にする価値あるやろ。今からラーメン作って食うべきやろこれ。今からラーメン作って食うべきやって、マジで。まあ、どうする。いや、ラーメンを諦め、ラーメンを1回諦めて中尾明のネジネジを食うって作戦はあるな。ラーメンを1回諦め、ダメだ、次のゲームに出てしまったらもうこれを食べることはできない。中尾明のネジネジで中尾明のネジネジで対応するべきじゃないかこれ。これもう知ってる味やん。
よくある箸やん。普通のねじり揚げみたいなコンビニとかに売ってるやつやん。しけるよ。これでも俺北海道のどこでも見かけたことないねんけど、俺どこで買えるんだろうな、マジで。ねじねじはしょっぱいねって言って終わりよ。 ねじねじはマジでしょっぱいねって言って終わりやろ。いや、じゃあ1個だけ食うか。ちょっとだけ開けて食うか。じゃあ1個だけ、1個だけ食うよ。じゃあ。死の、思った通りの味だね。食べたことある味だね。予想通り、完全に予想通りだね。完全に予想通りだね、これは。予想したままの味が出てきたね。ルフターほかいちまほんまや。ちょっと待ってみんな、ちょっと待ってみんな、製造元千葉やけど販売元北海道滝川市なんだけど、マジかよ。いや、ふるさとの味ではない。作ってるのは千葉やから。千葉で作られてるから。千葉で作られてるから。北海道メーカーじゃ、これ北海道で売ってんのか。じゃあこれじゃあ滝川で売ってんのか。滝川のどっかで売ってんのか、これじゃあ。よし、みんなラーメン食う。よし、みんな俺ラーメン食う。俺みんなラーメン食う。店長ありがとう。オグリキャップの丼が。よっしゃー、できたぞー。すっごいなみなみになっちゃったよ、2人前だと。これ、はい、これ。映ってなくて、クソ。飛びまくって映ってないやんけ。白飛びしまくって映ってないやんけ。ちょっと待て。はい。うい。うわー、いただくとするか。いやー、これが北海道の信玄さんのラーメン。さらに血糖値ドン。これはちょっと欲しかったな、もやしが。いただきます。こりゃうまい。あー、なんかちょっと甘めの味噌っていう感じですね。でもちょっと辛みが少し効いてて、でニンニクがちょっと強い。やっぱり麺ね、麺がやっぱ北海道はこの縮れ麺ですね。この縮れ麺がもうスープがすごい絡むわけですから。うーん、うまい。これはうまい。これ、我々合宿なのに太って書いてしまう。これ効いてるぞ。わあ、やっぱスープ美味しいですね。スープがこってり濃厚で。いやー、初めての食事、初めてのちゃんとした食事なんじゃない。いや、これはもうほんまにギブアップ権を犠牲にして正解やったわ。めっちゃやっぱ縮れ麺しみる。
うーん、これうまいよこれ。おいしい、待ちに待ったご飯おいしい、おいしい。うまっ、活用してあげよう、活用してやるか。いやいやいや、お、なんかマドレーヌのこのこれを送った人が怒ってるみたいだから、なんか面白くなくなったとかって言って発狂してるみたいだから、活用してあげるか。うん、うまいわい。おー、ちょうどいいわ。おー、最高。いや、もうレンゲが悪いよ。これでもうスープをグビーよ。おー、発狂してるわ。うまい。おお、出るといいな、匿名さん渾身の、出るといいな、匿名さん渾身のこん中から。おいおいおい、ほんまに。吠え面かくね、吠え面をかくのはお前だ。ちょっとおかわりしてくるから。まあまあ、そんな怒んないで、このオグリキャップでも見て気持ちを癒せよ。おい、かわいいぞ。ほんま、うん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 、ま、マジで。すごい量入ってた。いやー、これはもうほんま、あー、めっちゃ喧嘩してるけどラーメンうめえな。まあまあ、争い事はやめたまえよ。そんなに争い事やめてラーメンでも食べたまえよ、君たち。うん、
うん。お腹いっぱいになった。いや、ネシネシも食べておつけ。しょうがねえな、もう特別サービスやぞ。あげるから、取りに来たら、特命くん。取りに来たら、これネシネシね、あげますんで、このネシネシあげるから、ちょっと空いちゃったけど、まだ2個ぐらいしか食ってないから。これ食べて、あったかくして寝たら、人の気持ちも収まるわけやから。北海道で言えばこれ。いやあ、なんで終わってんのか分かんないけども、ほんまに なんで終わってんのか全然分からんけども、やこれ丼ちょうどいいわ、みんな。これラーメン食うのにもちょうどいいし、ちょうどなんか、ちょっと1人前より少し大きいぐらいだから、ラーメン1人前だったらちょっとゆとりあるし、頑張れば2人前もいけるんだろうな。ちょっと量多かった、このラーメンが。ご飯持ってもいいしな。で、ほいで、ちょっと可愛いし、おぐりが可愛い。この丼はこれおすすめや。使い勝手がいい。美味しかったぜ。ごちそうさまでした。はいはい、ごちそうさまでした。お腹がいっぱい。いや、甘いもんもしょっぱいものもいけたな、これ。箱5つ開けた。いや、大満足。もう食えない。スープカレーはもう食べられない。もうこっから先に食べるものは我慢や。